可愛い水性哺乳類がいたのかとこう胸を射抜かれてしまいました。もう一目惚れですね。誰もやってないなら自分がやろうと。こんちゃいさおです。本日は菊池さんをゲストにお呼びいたしました。一般社団法人マナティ研究所の代表兼野生動物研究センター研究員の菊池と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さんはマナティを研究されているということなんですけど、まずマナティって何だと。マナティは完全に水の中で生まれて水の中で一生を過ごす体が3メートルぐらいある大きな水性哺乳類です、うん、で大きな特徴は餌が植物だということですね。イルカクジラは魚やプランクトンなど食べるんですけど、マナティは完全な草食性水性哺乳類です。見た目はイルカに近い感じですか。そうですね、体の形は水の中で泳ぐのに適した滑らかな体をしてるんですけれども、動きはすごくゆっくりしてます。植物を食べるので水深3メートル以前の浅いところにしかいないんですよね。太陽光が届く浅いところで暮らしてるのであまり早く動きません。そういう意味ではイルカクジラと比べるとのんびりしてるジェントルジャイアントって海外では呼ばれてます。ジェントルジャイアントマナティに興味を持ったきっかけについてもらってもいいですか。はい、子供の頃あんまり動物園水族館そんな興味がなかったんですよね。イルカクジラもそんなに言うほど可愛いと思わなかったというか。でも大学2年生の春休みに初めて沖縄行ったんですよ。そうしたら沖縄行ったらやっぱり沖縄美ら海水族館で、そこの無料スペースでマナティが展示されてたんですね、水族で。そこで初めてマナティを見た瞬間にもうこんな可愛い水性哺乳類がいたのかとこう胸を射抜かれてしまいました。もう一目惚れですね。感動しました。最初はただマナティのことを知りたかっただけなので、イルカクジラのようになんか本があるだろうと思ってたんですよ。で、図書館、手近な図書館行ったらない。国会図書館行ったんですけど全然なかったんですよね、マナティに関する本が。要所も調べたけれどもあんまりなくて、やけになってきましたこの野郎と。で、ちょうど大学の図書館で論文を探し始めたんですよ、英語で書かれてる科学論文。それでもやっぱりあんまりなかったんですよね、その研究成果が。そこで初めてマナティっていうのは研究がされてないんだってことをちゃんと気づきまして、じゃあ誰もやってないなら自分がやろうと簡単に決めてしまいました。こんな可愛い動物なんで誰も研究してないの。そうですね、みんなやりたくないのっていう感じですね。じゃあやるってなるほど。シンプルで、例えばクジラやイルカの鳴き声でこう対応するみたいな感じ で、はい、でその鳴き声の情報量は実はめちゃめちゃあるみたいな話を以前伺ったことがあるんですけど、はい、マナティに関するトピックみたいなのを伺いたいです。はい、まさに鳴き声は今ちょうど私研究してるところです。はい、今論文書いてるところなんで嬉しいです。鳴き声を使ってお母さんと子供が授乳期間中に常にコミュニケーションを取ってる、それは分かってたんですね。ただその先が全然研究されてなくて、私はたまたま今お世話になっているブラジルの国立アマゾン研究所でたくさん赤ちゃんが保護されてきてるんですよね。その赤ちゃんたちが離乳して食べる音を取ろうと思って水中マイク入れてたらピピピピ鳴いてたんですよね。でしかも鳴き声はアマゾンマナティは声にシグネチャーがあるということは今までに分かってて、というのは特徴があるんです、個体ごとに。だから鳴き声が個体ごとに違うんですよね、やっぱり聞いてみたら。これなんか面白いなと思って、いろんな条件を変えて赤ちゃんマナティが特定の相手の言葉を分かってるのかどうかを調べてみたんですよ。そしたらどうやら分かってるようだと。なるほど。いうことが最近私研究やってて分かりました。それぞれ違う鳴き声によってちゃんと相手を識別で、はい、してるんだという。子供同士で何とかで水槽に入ってて、その一緒の水槽にいる他の赤ちゃんマナティ、子供マナティの鳴き声をどうやら認識して、それに対して鳴き交わしてるっていうことが分かってきました。個体ごとにそれぞれ異なるコミュニケーションを取っている。はい、相手を認識して鳴いてるってことが分かってきました。基本周波数、鳴き声の一番低い周波数、基本周波数って言うんですけど、はい、基本周波数で認識してるっていうことがよく言われるんですよね、うん、でもそれだけじゃなくて、今回の実験結果だと鳴き声の他の様々な特徴も込み込みで認識してるみたい。マナティの歴史というかヒストリーから人間が反省してちゃんと今後のために考えていくための材料にはすごく向いてると思うんですよね。というのもですね、マナティは今全種絶滅の危機に瀕してるんですけど、天敵が人間だけなんです。実は草食性なので、はい、実際そのナチュラルな環境の中では天敵がいなかったんですよね。ただ人間が過剰に乱獲したり、工業用の製品にするためにも数千頭年間乱獲してしまったり、そういう圧をかけたせいで数が減ってしまって、だから唯一の天敵は人間ってこう書かれてるわけなんですよ、ね。でそういう野生動物、絶滅の危機に瀕している、または絶滅してしまった動物とか、生物はいると思うんですけど、まだマナティは残ってますし、対応が
ができる状態なので、そういう彼らのヒストリーから私たちはどうやって共存していったらいいのかとか考えるテーマとしてはすごく重要な存在な気がします。わかりました。食べるための密漁がされてまして、まあもともと地域の人は貴重なタンパク源としてマナティを食べてたので、食べることは違法なんですけれども、だからといってこう厳しく刑罰で罰するというよりは、私たちは環境教育を行って地域の人の理解を得ようとしてるんですね、マナティは今こういう状況なんですと、だからどうか食べるのをやめて、私たちの調査に協力してください、保全のためにどうかマナティ食べるのやめてくださいというような環境教育をやってるんですよ。それを地域の子供から大人までやってまして、それにずっと携わってきたので環境教育の重要性をすごく感じたんですよね。で、振り返ってみると、じゃあ日本はどうだろう、日本って教育がすごく進んでるのでみんな知識として環境問題知ってると思うんですよ。だけどそれはあくまで知識として知ってるだけで、事実として認識してないかなというのがすごく日本で感じることなんですよね。事実として認識するとなんか動かずにいられない、アクションを取りたくなってしまう、なんとかしたくなるような、なんかそういう事実として飲み込んでほしいなという。で、日本でもその環境教育進めたいと思ったんですよ。でも環境教育っていうとなんかゴミ減らしましょうとか、地球に優しい生活をって言われてもなんか面白くないと言いますか、もっと興味持ちたいですよね。そうですね。ごめんなさい。もっとこの自然の大切さとか生物の面白さとか、そう興味を持てばもっと行動できるようになるんじゃないかなとか、興味を持ってほしいっていう、私はそういう環境教育したいんですよね。それで今回クラウドファンディングをやろうと思ったのは、アマゾンを題材にしようと思ったんです。私せっかくアマゾンしょっちゅう行って、アマゾンの素晴らしいところをたくさん教えてもらってるので、で日本はアマゾン結構誤解してるじゃないですか、ピラニアとか。そうですね、ピラニアに襲われないんですか。いや、むしろピラニアは美味しい食材です美味しいですよ、あのスープは。はい、それよりももっとちっちゃい虫が避けられなくてね、大変なのに、あとそれ以上に生物の宝庫ですから、見つかってるものより見つかってないものの方が多いと言われる場所ですから、そのアマゾンの素晴らしさを伝えたい、リアルに伝えたい、どうしようって思った時に VR ありますよね、今、はいはい、その技術が進んで簡単なカメラでも VR 撮れるようになったので、はい、その VR を使ってリアルなアマゾンを自由に観察できる教材を作りたいなと思って、それをクラウドファンディングでやろうと思いました。私の強みというのはやっぱり研究者として普通の人は言わない、その調査地フィールドに出られるんですよね。現地の研究者とかその協力者がいるので、普通の人が観光で行っても入らないその奥に行ける、それがすごく強みだと思ってまして、その奥で本当のその綺麗なものとかナチュラルな自然を取ってきてみんなに見てもらえるっていう、フィールド研究者としてこの教材作りに強い部分かなと思ってます。最後にこれを見ている方にメッセージをお願いします。ぜひ私たちは VR を使ってリアルにアマゾンをみんなに見ていただきたいと思ってます。もうすでに現地の協力者にはお願いして協力を得られる内諾は得ているので、いいものができると思います。で、リターンもちょっといいものつけてますので特におすすめ3万円のリターンなんですぜひ皆さんプロジェクトページご確認いただければ嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。概要欄の方にプロジェクトページを記載しておきますので、こちらも確認してください。本日はご視聴ありがとうございました。藤さん、本日はありがとうございました。ありがとうございました。